わしはこの橋の上に立って、町が燃えるのを見とったです。そしたら馬の蹄の音が聞こえてきた。馬に乗った士官が一人、あたりを見回しながら、早足でやってきたとです。その道に沿って、男たちは大きな傘の下から士官を伺ったが、振り向かんかった。ところが、馬が橋に差し掛かったその瞬間、男たちは振り向きざま、踊りかかった。